楽しかったのは太鼓ですね。はいはい。なんで太鼓叩いて、そこにあの自分のお経を乗せて。50コンボ !50 コンボするって。ね。領土さんがまあ一番長くいたし、経験した内容もね、バラエティ飛んでますけど。そうですね。私は何個いたのかな、吉報寺、指導殿、失水寮、慰安寮、殿南、でまた失水寮に戻って、道安寮、主僧寮、あと、ああ、うん、そっか。その他に海外研修であったりとか、妙徳寺の研修であったりとか、させてもらったので、本当にね、いろいろ経験させてもらったんですけど、うん、印象に残ってるところはでもやっぱり一番最初なのかな。吉報寺はやっぱり私特別な場所ですね。まあ、それでいうとね、吉報寺は中央寺に近い環境という、ね、そうですね、人数の永平寺の山の裏にある小さいお寺で、それこそ修行僧はその私がいた時で7人。寮長さん含めて7人と指導するお坊さんが1人で回してたので、本当に地方騒動みたいな感じなんですよ。うん、あ、そうなんですね。毎日料理当番回ってきます。それこそさっき言ったみたいに、その時の伝南の配役、あと鐘をつく役割であったり、うん、木魚をつく役割であったりとかっていうのをこうサイクルしていくので、地方騒動みたいな感覚ですね。うん、私はもう本当に最初から1年で降りるって、はいはいはい、決めて永平寺に入って、で最初は結構やっぱりうわ来るとこ間違ったなというか後悔の念というかこんなにきついのみたいな、永平寺の修行でもいけるっしょみたいな、なんか高校野球経験してたしとか思ってたけど、全然ついていけなくて、それでもやっぱり仲間がいるからやめられないとか、でもやっぱり精神的にもすごい追い詰められていて、それこそだってちょっと軽い気持ちで行ってたので、うんうん、脱髪式やっちゃうぐらいですもんね結構ギリギリなラインで修行をしてたんですけども、最初に吉報寺っていうところに配属されて、そこでねやっぱり心のゆとりが生まれて、いまいちなんかすごい山の中にあって、街灯とかも本当になくて、夜はもう月と星しか見えないような、フクロウの声しか聞こえないような場所で、本当に修行ってなんだろうっていうのをよく考えて、永平寺だったらそれこそね、1年目の時に話す時間なんてもないし、うん、とにかく毎日こう公務に追われている修行の生活についていくのが精一杯っていう中で、吉報寺は割とその中でいろんな同じ仲間と同じ境遇の中で、いやこれからどうするのとか、何年修行するのとか、いろんな話ができる中で、いやもうちょっと修行続けてみようかなみたいな考えたのは、やっぱり吉報寺に行けたのがきっかけだった。あそこに行かなかったら私はもう確実に1年で降りていたし、ここに来ることもなかっただろうし、生活始めることもなかったあれがねすごい大きな転機だったかな。まあ本当にね、まあ、主祖寮であったりとか殿南道安寮っていうのはあまりそこの年数であったりとか、ある一定の条件を満たしていないと行くことができない部署ではあるんですけれども、印象に残ってるのは吉報寺かな。いやもうね、皆さんもね、永平寺に行った際にはぜひ吉報寺にも寄ってもらいたいなって思う、はいはいはい、ちょっとマニアックなルートにはなりますけどね、はい、こういうお寺がもしかしたら道元禅師といいますかね、あの歴代の祖師たちがこう修行するにはもしかしたらすごい適した環境だったのかもしれないなっていう場所ですね。配役っていうと、その役の技術を身につけること自体が重要なわけじゃないじゃないですか、はいはいはい、だってクビにならないんだから間違えたんですよね。だからその永平寺とか中央寺という修行道場っていう環境の中でその配役を経験するっていうのが技能習得と思ってしまう人が王さんの中にかなり多い。多いですね、うん、まあ、正直言うと私も、うん、まあ、永平寺に行くっていうことを選ぶと、うん、まあ、例えば一通り何かやらせてもらうのに3年、まあ、4年ぐらいはかかるだろうっていうふうに言われてはいたんですよ、うん、4年ぐらいですね。まあ、そうなると自分の年齢的なことも考えて、うん、そこに行ってで、まあ、お坊さんとして例えば法要とかやること、うん、人と学びたいって思いがあるんだったら地方騒動の方が適してるかなっていう選択があったんですけどね。それもねすごい分かるけど、結構帰ってきてみたらその法要のことなんて帰ってきてからもたくさんやるじゃないですか、うん、そうですねなんか絶対永平寺じゃなきゃできないことっていうのはあの環境の中で一回普段の自分をまっさらにしてその役に入り込むっていうことであって、はい、なんかこれは修行じゃないんじゃないか論ってあると思うんですけど、ありますね、結構言う人いますよね。そうそうそう、そのこれは本当の修行なんでしょうかっていうのはね結構聞く。 それぐらいやっぱりね、一つのことばっかりやってると
俺は純粋な修行なんじゃないかみたいに思い詰めちゃう、わからなくなってくる、そうタイミングがあると思うんですよね。そうです、うん、だから僧侶として仏教を学んで収めていく基礎練習みたいな、はいはいはい、ところなのかなと思いますよね、はい、一旦やっぱり永平寺を俯瞰して見てみると、うん、あれってすごいやっぱりシステムといいますか、あの全ての配役によって永平寺という修行道場として成り立っているので、一人がこれは本当の修行なんでしょうかって思い詰めたとしても、いやあなたがいなければこの永平寺というものが成り立たないしというふうに思うように俯瞰してみるとね、その当時は思わなかったかもしれないけれどもね、今になってみるとそうやって永平寺って成り立ってるんだなっていうふうにはね、常に思いますね。自分のね思い描いているものを押し付けると結局苦しくなるっていうか、そう、そう、どこにいても結局ね、どうあるかですよね、はい、何をするかっていうより、もちろん私も吉報寺にいる時なんかは一緒に入った修行仲間、永平寺の仲間は永平寺で修行してるわけですから、はいはい、なんか置いてかれる感覚は常にあって、なるほど、そう、なんか焦りと寂しさみたいなのもあったんですけど、でそこでわがままを言ってたらいつまでも苦しくて、なんで俺はこんなところに配属されたんだろうっていう恨みばっかり出てきて、修行とは関係ないところですごいね引っ張られちゃって、うん、全然精進できないというかね、目の前にあるものを見れずにね、そうそう、今ないものにばっかり気を取られちゃう、やっぱり入る前から自分の中で修行像を作り上げちゃってるっていうのはあるかもしれないですね、はいはいはい、ここ行ってもやっぱり修行は修行ですよ。だからこそ曹洞宗で定めてるのはその年数には関係なく、永平寺だから短い修行年数でいいですよとかっていうのはないじゃないですか、崩壊を取るのにはね。だそういう意味ではもうどこに行っても曹洞宗としての修行をさせてもらっているんだなっていうのはね、思いますね。それってもうまんま人の人生にも当てはまることで、うん、こういう人生を歩めたから自分が優れているとかじゃないじゃないですか、うん、それぞれの人生はそれぞれの意味があるし、うん、それぞれ素晴らしいと思ってればいいので、うん、勝手にその価値をつけたり区別する必要ないっていうところが、人の生き方でも修行でも全てに多分きっと共通することなんだろうなっていうふうに思います、うん、社会生活自体がね、歩み方次第でいくらでも修行なわけだし、はいはいはい、家事にしてもそうです、ね、企業で働くことにしても何にしてもアルバイトでも何でも、ね、学問でも歩き方で修行になっていくはずなわけだから、その辺をね、なんかこうこれから修行のことを考えるっていう方がもし見てたならね、うん、ちょっと頭の隅にでも置いてもらえると、おじさんたちはね、おじさんたちはね自発的に修行を望んだ時に、なんか本当の修行になるというか、どこまでもこう誰かと比較してとか、なんでこんなことやってるんだろうって思ってるうちはやっぱり修行になっていかないのかなっていう、そうですね、本当にそう思いますね。ということで今回は、まあ、それぞれ思いになる配役といいますかね、それについてお話をさせていただきました。こうして印象に残ってると言いますかね、修行を経て立派なお坊さん翔太が出来上がってますので、体格は良くなったぞ、はい、今後とも応援よろしくお願いしますそれでは、この動画が面白かった、参考になったという方ですね、高評価ボタン、チャンネル登録、コメントいただけたら嬉しく思っております。はい、それではご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。